ご視聴いただきありがとうございます。給湯器の水漏れ修理をいたします。住宅の外の配管から水漏れしています。エポキシ系強力接着剤で修理してみたのですが止まりませんでした。配管はハンダ付けしてありますのでバーナーで炙って外してみます。元栓を閉めてから蛇口を外します。
外れました。水は使える状態にしておきます。外の水漏れしている配管です。エルボの近くが水漏れしています。蛇口を外した時に曲がってしまったので直します。バーナーで炙って外します。外れました。エルボーバーナーで炙って外します。エポキシ系強力接着剤が燃えています。
蛇口取り付け部を外します。外径 16mm、長さ 17cm の銅製のパイプをホームセンターで探したのですがなかったので、外径 16mm、長さ 24cm の蛇口パイプを代用します。革手袋は滑りますのでゴム手袋に変えます。
メッキはハンダ付けしにくいので剥がします。ビニールテープでメッキを剥がさない部分をマスキングします。
パイプにエルボをハンダ付けします。蛇口取り付け部をハンダ付けします。配管にハンダ付けします。ハンダ付けできました。蛇口を取り付けます。
シールテープを巻きます。パッキンを忘れずに入れます。
元栓を開けて水漏れ確認をします。漏れていないようです。保温剤をつけていきます。
保温材の取り付けができました。最後までご視聴いただきありがとうございます。引き続き DIY の様子をお届けしますので、チャンネル登録よろしくお願いいたします。